組み合わせると結構いろいろなものが書けます。試しにまず家だったりトイレだったりパソコンだったり蝶々だったり矢印だったり真似して書いてみて、どんどん慣れてきたって思った身近なもの、手元に今あるものとかをどんどん書いてみましょう。結構丸や三角や四角だけでいろんなものが表現できますよ。